ニューアルバム死ぬほど短歌の声動揺してるんですよ。ブーン Yeah! Me too! の中で、まあ、ドラマー的におすすめ、またはなんかこう気に入ってるこれ、はい、これいいよみたいなポイント、うん、何かあれば。最後の曲で You Are My Sunshine っていうカバーがある、はいはいはい、そのもう何ぞ名曲、はい、名曲のカバーなんだけど、はい、そのラスサビっていうかラスト最後のパートに行く前の、はい、あのフィル、はい、フィルはすごいすごいなと思った。あ、マジですか。あの転調するのよ、はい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 、転調する前の直前のおかずおかずおかずパートか、はいはい、そこかな。え、俺ちょっとそこ、うん、しっかりピックアップしなかったですよ。あ、全然いいっす、全然いいっす。結構聞いてるんですけど、あ、なんかもう、なんかよくわかったわ。ちょっと待ってください。あれ違うないや、あれそうそうそう、あ、そうか、そうそうそう、じゃあ、ありがとうございます。なので、岩間サンシャインの最後のフィルポイントが、はい、あります。結構聞き込んだんだけど悔しいな。あ、響いて、あ、でも響いてなかったか。いや、ちょっと待って、山崎さんに山崎さんに響いてなかったかもしれない。カットかな。ミュージックビデオにもなってた、はい、ウォーオー、はい、ウォーオーの跳ねたビートというか、はい、まあ、モータウンビートっていうんですかね、はい、ああいうタイプ、ね、は叩いてるエイジさんが新鮮すぎるんですが、おー、そうだよね。こういう楽曲って、うん、エイジさんの中にありましたか、引き出しが。なんか、うん、ケンさんの楽曲で跳ねてる曲って、まあ、あったりしたんですけど、あるよね、うん、それでエイさんがやってるのがそう、ね、すげえ意外で、そうだよね、そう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 、面白いなと思って、うんうん、でもすげえ良かったっす、良かったっすって言うすげえ素人だ、素人だ、素人だ、良かったですなんかだから好きでそういう音楽は全然聴いてたんだけど、叩くのはその自分のバンドの曲でそういうビートを叩くのは初めてだと。ああ、でも初めてなんですね。そう、しかもリードね、PV になっちゃった。そうっすよね、 PV みたいな。だから超意外だなっていうか、そうそうそう、でも好きなのよ。ああ、そうなんですね。根っこは、そうそう、それも超意外でした。でもじゃあ別に特に違和感なくできたってことですか。違和感こそなかったけど、やっぱりその叩いてきてないっていう、あ、やっぱその経験、経験のなさから来る苦労はちょっとあったかもしれない。あー、なるほど、うん、まあ作ってる段階でなんかあんま跳ねてねえなみたいな、あー跳ねてねえなみたいな、あー確かになみたいな。ボールズ、はい、ボールズの、はいはい、これ結構突っ込んでるところなんですけど、 A メロ、はいはい、あれって、うん、片足で踏んでます。俺 A メロが気になったのが、うん、でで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 合わせるじゃないですか、うん、エイジさんでツインビートって、そうね、そうね、ツインペダルでダブルでやってるイメージがあるんで、聞いてるね。いや、聞いてますよ。だから、ってなった時にあそこでハットのオープンクローズで合わせるのって、はいはいはい、どこをやってやってるのか、でもってことは片足でやってるのかなっていうのがちょっと謎だったんですよ。その真相に行く前になんかおかわりある。あります、あります、その真相おかわり、CM の後で、CM の後で、シェデデデ日本の携帯料金が高すぎる最近そればっかりそ, それか高すぎるそれか、あのメルカリのやつ、あーでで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 、どこに、あ、ボールズの、あ、ボールズのね、はい、気になったんですよ。あそこでしょ、はい、いやだから実は実はもう下手くれもないけど片足で、あ、やってるなんすね、やっぱり。うん、どうするだってツインだったらそう合わせらんのむずいっすね。無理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 、どうする、あ、でもシングルでもやっぱあんぐらいでも全然いけるんですね、やっぱ。そうだね、おー、なんていうか練習した、あ、そういけないっすまず鍵盤の2ビートドッタンドドタンは両足でドッタンドドタンっていくとすごいこう音は粒は出るけど、はい、なんかこう不自然になっちゃう、あ、じゃない、なんか両足妙に音量が粒がドドン、機械的になるから、そうそうそうなんかそれがなんかところどころなんか俺的に気持ち悪いなと思って、でそれを機に片足も片足のドッタンドドタンもいけるように練習してた。これは、うん、俺はそのやっぱメロディックパンクがすごく好きだったんで、うん、
片足ダブルかツインペダル使うか問題っていうのがやっぱあるんです。あるよね。すげえ。ヤーボンはちょっとあんまりそっちから言えば分かんないから、まあ、本当にね、これはでも俺今のバンド始める前ツインペダルは使ってなかったんで、あー2ビートはシングルだろみたいな。あるよね、それはあるよね。なんかそのおかしな話なんですけど、まあダブルの練習するときってよりやっぱ粒が出せるように練習するんですけど、うん、でもツインペダルを使うと粒が出すぎてしまって、うん、パンク感って言うとなんか変ですけど、なんか薄れてしまうみたいなとこありますよね。そうそうそう、あれ何なんですかね。何なんですかね。何なんですかね。ありますよね。 Still got to fight のテンポとフィルのねじ込み方がえぐいんですけど、あれ大丈夫ですか。質問じゃないです。なんですかね、ファクトって結構他の楽器体とかもえぐい感じだったりするじゃないですか。だからえぐいなーっていうのが伝わってくるじゃないですか。ケンさんって基本的にまあメロディックでポップのメロディーじゃないですか。だからファーッと聞くと普通にファーッと聴ける楽曲なんですけど、よく聞くといやえぐいだろみたいな感じのことをすごいドラムがやってるなっていう。本当に、うん、いやーやっぱり今まで鳴ったことがない音を鳴らしたかったんです。ほう、鍵盤で。ああ、なるほど。鍵盤で鳴ってこなかったドラムの音を鳴らしたかったんです。ああ、いやでも確実に鳴ってましたね。そうなんです。ミックスとかもなんかまたちょっと違う感じがしますね。そのなんかドラムの音が単純に音量が上がったのかっていう、ね、音質があとくっきりしたなっていうのが。っていうよね。だから多分チューニングとかもあるんでしょうけど。いや、なんかまあこのアルバムではそのまあそのね、あのケンさんの要望で、まあ、とりあえずそのボーカルとドラムをはっきり出したいっていうなんかコンセプトがあって、その名に恥じないようなこのしっかりしたこうフレーズをこうもうバキバキにこう、いや出てました、ね、こうやって超出てました。もうキャーッそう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 。いやなんかすごい、だから立体的になったっていうか、なんていうんですかね、前作に比べて感じがすごいします。リズムが出た分、まあなんかこう差別化じゃないけど、やっぱこう自分が入ったっていうのを分か、まあ分かってもらいたい。まあそれだけじゃないね。いやでもなんかすごくそういう意思を感じるし、なんか単純にそういうの抜きにしても楽曲のサウンドとしてすごいいいなと思って。やっぱドラマーだからドラムの音は聞いちゃうじゃないですか。サンキューサンキューサンキュー。質問の答え的には大丈夫ですけど、大丈夫です。そうだそうだ大丈夫です。あれエグいんですけど大丈夫です。そうだ大丈夫です。大丈夫。Still Got to Fight の、うん、サビに、うん、こんなにジャガジャガ聞こえるんですけど、はいはいはい、あれアコギですか。うん、そうだね。なんで分かったの。いやなんか聞こえるなと思って。でもケンさんたまにそういうやりますよね。やりますね。うっすらアコギ入るみたいな、うん、それが結構好きなんですよ。パーカッシブな感じが出るじゃないですか。お目が高い。いやあるんですね。なんかそういう細かいところ気になるじゃないですか、うんうん、すげえいいんですよね。なんかナチュラルな厚みと、そうですね、グルーヴ感と、だからアコギの音色っていうか、なんかあのアタック感がなんかプラスアルファされてる感じが、うん、なんかこうどことなく哀愁というか、あカントリーっぽさ。あそうですね、うん、確かに。まあそもそもハイスタンダードもそうですけど、ケンさんのなんかやってる音楽ってすごくルーツミュージック感じるというか、うん、そうだね、感じがありますよね、うん、これも聞くかどうか悩んでたんですけど、あのランナーウェイウィズミー、はいはいはい、1曲目の、はい、めっちゃ細かいところなんですけど、最後のアウトロでハーフになるところで、おーおー、なんかチャチャみたいな、あれってよく聞こえたね。あれハンドクラップですか。ハンドクラップと足、うん、でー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 、あーなるほど、でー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 、そのハンドクラップのタイミングで同じリズムでスネアも叩いてますよね。確かそうだね。そうだね、うん、だからああいう風に聞こえる。なんかハンドクラップっぽいけど、なんかすごい音圧のある感じのチャチャに聞こえるから、これ何なんだろうな。そうだね、スネアも同じタイミングで、ね、だからああいう感じに聞こえるのか、うん、普通にじゃあリアル撮ったハンドクラップですか。そう、あ、そうなの。それちょっと気になってますよ。いやでもここまで突っ込んだ話とか普通の媒体じゃなかなかしないじゃないですか。で、この際とか聞いちゃおうかなって。そう、いやあれがすごいいいなと思って、
なんかハンドクラップでちょっとこう、うん、なんかファニーな感じになるじゃないですか。そうだね。でもなんか絶妙ないい効果をもたらしてる。確かにそこにそういう風に入れるんだと思ったの。いやそうですよね。結構そういう細かいポイントのこだわり感がすごい感じると、うん、なんか深みが出ると思うんですよね。なんかすごい偉そうな言い方ですけど、いやいやいや、そう聞くたびにあここにこういうの入ってたんだとか、うん、そういうのを、うんうん考えるの好きなんですよ。わかります。やっぱまあミュージシャンだと思うんですけど、すげえわかります。そういうののデパートだね。いやそうですよね。うん、だから別に決して音楽やる上で理屈っぽく考えたいわけじゃないんですけど、うん、なんかその音楽を楽しむ姿勢としてそういう風のが楽しいってだけなんですよね。はい。それは。俺もちょっとお伝えしたいことがあって皆さんに、はい、あの細部。細かいところに神が宿ります。その言葉いいですよね。なるほど。それをもう大好きなんですよ、はい、そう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 。え、それだ、な、なんか有名な人も誰が言ってたんだろうね。俺も誰が言ってたか分かんないですけど、でもなんかズギューンってきたよ。いや、分かる分かる。もうめっちゃいい言葉だな。絶対そうだと思う。いや、ほんとそうっす。その積み重ねで結果、なんか一つの塊ができるみたいなところありますよね。そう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 、そうなんですよ。確かに、はい、すげえ。それはチリツモ、チリツモっすね。チリツモっすね。確かに。この決勝でしたね、まさにこのブロー、イエーイ、イエーイ、ビートじゃあ、そんな感じで、じゃあ今回の、以上、えっくんに聞いてみたいでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。立ち向かうべきは自分のエネミー、らしさのバリアの向こう、何も言われようが関係ないぜ、ぶち破れされ